山田どうもひろきです。今荷物が届きました。これです。ちょっと早速開けてみたいと思います。 MacBook Air です。はい、というわけで今回買ったのは MacBook Air 13インチです。早速このビニール開けていきたいと思います。箱開けます。お、きた。はい、重さは結構それなりにはあります。ただやっぱり MacBook Air めっちゃ薄いです。ちょっとカメラの位置を変えてみたいと思います。はい、というわけで中身を見ていきたいと思います。まずは本体、そしてここに、クイックスタートガイド、あとはシールとかいつも通りな感じです。そしてこっちに電源ケーブルが入っています。これも結構重いんですね。はい、で今回、買った MacBook Air 13インチなんですけども、 CPU は、2.0GHz デュアルコアインテル Core i7 を、搭載しています。メモリが 8GB、 そして 256GB のフラッシュストレージにしました。本当はもう少し前に買おうと思っていたんですけども、今回 Apple イベントがあるということで、ちょっとそれだけ待って、Apple イベント見て、13インチのレティナのプロが出てたんですけども、いろいろ考えた末、一番自分に合ってるのはこれだなということで今回は、これを買いました。でちょっとこの包装を取っていこうと思います。ちょっとだけ横を見ていきたいと思います。ここがマグセーフ2、そして USB3.0、ヘッドフォン、マイクとなっています。反対側、こっちがサンダーボルト USB3.0 SD カードスロットになっています。はい、今回やっとMacBook Air 13インチを買って、外出先でもそれなりに使えるものが手に入ったと思います。今までですとこの Acer の10インチくらいのものなんですけども、Windows ですね、もちろん、これを使ってたりしてたんですけども、これはもうさすがに Core 2 Duo でめちゃくちゃ遅くて使い物にならないっていう感じなので、今は全く使ってません。これとか、あとは、同じように、iPad にこういった、キーボードのケースを使ってという感じでしたけど、これも結構使いづらいので今回やっと持ち運べる Mac を購入いたしました。では開けてみたいと思います。お、今回選んだキーボードのタイプは JIS キーボードになります。普段こっちのタイプを使っているのとですね、僕これエンターリターンキーがちょっとでかくないと外すので、使い勝手を重視してこっちにしました。では早速起動してみたいと思います。はい、大体の設定が終わりました。 Mac を始める、押しました。ちょっと僕はドックは左に置く派なので、まず早速やることといったら、まずドックを左に置きました。トラックパッドの使い方が
いまいちわからないのが、そうですね、自分が使いやすいようにちょっとやってった方がいいのかなと。来月ので11月の頭の方に、実は僕の兄の結婚式があります。今回はこいつを持って取っ手出し頑張っていきたいと思います。うまくいくかな、まあ、凝った編集じゃなくて簡単な、カット編集とかなら全然いけるはずなので、ちょっとチャレンジしていきたいと思います。はい、というわけで今回は MacBook Air 13インチを買ったのでご紹介しました。ひろきでした。じゃあ。